修羅とは大地を揺るがし行く者のこと。羅刹とは大海を切り裂き行く者のことなり、地上の海に身を沈め目の前の敵すべてを切る。闇が垂れ込め始めた。暗黒が光を徐々に飲み込んでいく。待っていた時が満ちた。そしてそのものが動き始める。